コロコロコロ。というわけで今回は虫キングのゲーム機本体を回してきました。いや、虫キングってめちゃくちゃ懐かしくない？わー、昔やってたわー。組み立て方は裏にありました。ちなみにライ先生は小学校の頃めちゃくちゃ虫キングにハマってた。みんなはどの虫が好きかな？僕はね、初めてこのゲーム機で出たブルマイスターツヤクワガタ、一番最初に手に入れたカードってこともあって結構思い入れがあるかな。しかも180で大型昆虫で、話をするとキリがないんだけどね。はい、今回当たったのは2004年バージョンの虫キングのゲーム機本体でした。マジ虫キングは神。